ったじゃん、やった見つかった、噛まれてる、やばい、襲われてるぞ襲われてる、これちょっと戦わないとダメだ、わあめっちゃいるめっちゃいる、ジャニーサンタの中堅らしいです。というわけでですね、今日も、スライムランチャーやっていきたいと思います。再始動しておりますというわけで、前回ですねこちらの、わめっちゃカンタムちゃんいるじゃん、ちょっと待ってお兄さんちょっと待って、おっしゃカンタムスライム、こちらのですね新しい、エリアを開放しまして、カンタムスライムをですねゲットできるようになったらしいさんでございます。さあどんどんゲットしていきたいところ、 OK5 匹ぐらいいればね、まあいいんじゃないかと思いますけれども、はい、今回はですねこちらのカンタムスライムを、ゲットして飼育することによりですね、カンタムウンピーズをゲットすれば、ドローンというね新しい自動でお世話をしてくれそうなやつですかね、こうね、作ることができるようになるわけですね。あ、これエコーもありました、エコー久しぶりですね、これどうしよう、はいゲット、これスライムの魂らしいですね、これは。というわけでこれはゲットしました。あとはクアンタムちゃんを飼うためにですね、あまたエコー終わった、よっしゃ、ねこれはどうしよう、あーいたね、カンタムちゃんを飼うために、レモンみたいなやつが、カンタムちゃんの大好物のレモンの木があるんですけど、そのなんちゃられこれですね、これのね実を1個でもいいから、おっとこれは新しいオーナメントがドン、出た、これなんだ、パープルストライプオーナメント、全然スライムじゃないじゃん全然スライムじゃないやつも出んだね、レモンの実をですねゲットしていきたいんですよね。ちょっとダメだな、持ち物が多すぎるから、グリーンエコーは一旦ここに置いておこう。そしてですね、レモンをゲットして、あとねそうだね、多分どっかこの辺にすぐあれ、あこれこういうのなに、スキン版、スライムスキン版のねこいつが落ちてるはずなんで、それをねちょっと探していきたいなと思ってます。緑のねポットもあったら開けていきたいんだけど、はいはい、レモンの木ねあるんですけど、なかなか実が見つかりませんね。木自体はちょいちょい、ほらほらあそこにもこうやってねあるんですけど、あんまり実が、落ちたよ、危ない、よし、お、なんかあるぞ、これがマップだっけ、これマップ、よっしゃーゲット、マップゲットしました。これでね、あ、上の方行けばワープで帰れそうですね、よいしょ、オッケーオッケー、ちょっと待ってよ、あとはそうだ、どの辺なんのかな、衣装、あったははは、違う、あったよね、どの辺にあんのかなって言った瞬間発見しました、はい、カンタムちゃんかな、カンタムちゃんだよねこれきっと、いきますよ、オープンザセサミンポンと、さあこれでまた新種スライムを一つすることができた、ガーディアン、え、これは招き猫ちゃんが変わったのか、もしかして、マジか、カンタムじゃない招き猫ちゃんだ、招き猫ちゃんいないかな、どっかにその姿を見せてほしいんだけれども、招き猫ちゃん探すの大変だな、なかなかあれランダムですからね、出現が、ちょっとじゃあ招き猫ちゃんが出てきた時のためにこの、クックルーをね持っていきたいと思うんですけど、さあ他にもありそうなもんですけどね、カンタムちゃんの、カンタムちゃんの衣装はどこにあるのかな、わあそこにでっかいのがいるぞ、でっかいのがいますね、ちょっとこの辺怪しいですけどね、行きましょうか、 OK ポン、さあ来た、はいここですね、ここにいるんだが、ドン、いや出ないか、出ねえかな、出んかなと思ったんだけどな、レモンね、レモン、よいしょ、さあラッシーさんね、向こう側行きたいんですよね、向こう側、行けるかなこれ、行けない、多分普通に飛んだら無理だと思うんですけど、あそこにほらちょっと着地できそうなとこあるから、あそこ一回経由していけばいけんじゃねえか、俺は風になる、あ、ちょっと待って、これいけるわ普通に、ほらほら
よしよしよし、いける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 来た。よっしゃ、オッケー、来れました、来れました。さあレモンないかな、レモン、レモン落ちてそうなもんですけどね。だからちょっと待ってください、あれあそこの実が、あれ実じゃない、なんだあれ、なんだよ、黄色のエコーかよ、実があるかと思っちゃったじゃん。これ取れそうじゃないけど、もうちょっとって感じですけどね、取れないんですかね。あっ、あれ、あっと、またありましたよ、ここにオーナメントが。よいしょ、ゲット、ドン。これなんだ、グリーンストライプオーナメント。じゃあちょっとエコーは置いてっか、今回はエコー集めは今度にしよう。よいしょ、もうちょっとだな、どこにあるかな。さあね、やっとやってまいりました、カンタムエリアのですね、最深部、カンタム神殿の方にやってきたのですけれども、ここからお家に帰れますね。さあこの辺にアイテムが隠されている可能性があるのではとラッシーさんは疑っているんですけれども、ないかな、ここの後ろとかに隠してそうだけどな、ないな。しかしなんかでもあったじゃん、やった、見つかった、やったよ、レッツオープン。これカンタムスライムでしょ。はい、来た、やったモノクロ、やりましたやりました、カンタムスライムゲット。よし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 、これでなんとか今回、やりたかったことは完結しましたかね。あ、ここに扉があるんですね。さあ、OK です、 OK です。じゃあ、ちょっとです、あ、ケイシーからメールが来ましたね。ケイシーからメールも来たので一回帰ります。いや、ダメだ、ちょっと待ってよ、レモンがゲットできてない。あとレモンをゲットすれば今日やりたかったことは全部ね、終われるんですけどね。ちょっと待ってくださいね。あー、見て、タールの、今ここにあったプレゼントボックス開けたらタールの、これが、これめっちゃ欲しい。ちょっとグリーンとこれいいやスライムじゃないから、これやった、タールオーナメントめっちゃ良くない？これめっちゃ欲しかったやん。うわー、タールもあるんか。よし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 、来たぞ。これもうそろそろゲットできるね、これ。なんだよ、もうちょっとで取れそうなんだけどなー、これ。あとどのくらい待てば、身が落ちるんでしょうね。もうちょっとで取れるんだけど、もうちょっとじゃあ待ってみるか。さあ、今ですね、この木からレモンが落ちるのを今か今かと待っていたんですけれども、これ見てほしい。消えたよなんかすごい大きくなって、あ、もう少しだなと思ってたんだけど、なんかシュパンって消えましたね。明日の朝になったらまた出てくるってことなのかな。あ、ちょっと待って、あそこにもあるじゃん。え、ちょっと待って、あれ開けたやつ違うよね。お、なんだなんだあれ、え、あ、違うわ、こいつがお腹空いてキラキラしてただけだったわ。なんだよ、びっくりした。ね、じゃあしょうがないから、ちょっともうちょい時間がね、朝になるまでにあるので、さっきね、上から見たときに、ここにあった、ほら、緑の、これ、ポットがあったんで、これをね、開けていきたいと思います。いくぞ、よっしゃ、オープンザ・セサミン、ピコンと。さあ、なんかいいの出ろ、カモン、わっしゃ、草むらー、これ、これが古代遺跡風。このね、今、ポットをゲットしました。さあ、もうちょっとでね、夜が明けそうですね。夜が明ければですね、レモンがまた出てきてくれるんじゃないかと思ってるんですけど、出なかったらどうしようね。まあちょっと待ってみましょう。あ、今ね、ちょっとね、待ってたんですけど、なんか見てください、このこんなになんかタールスライムがめちゃくちゃ湧いてきてます。やばいな、これ、あ、いたいたいた、なんか噛まれてる噛まれてる噛まれてる、やばい、襲われてるぞ襲われてる、これちょっと戦わないとダメだ。わあ、めっちゃいるめっちゃいる、なんだこれ、ハッピーハロウィンか、この野郎。おいしょ、ちょっと倒し倒し、おいしょおいしょ、なんとか世界に平和が訪れましたか。まだ来るぞまだ来るぞまだ来る、まだ来る、この野郎、おいしょ、倒した倒した、やったかな、やったかな、いやあ、平和が訪れましたね、危なかった、いや、怖いねー。さあ、あ、ようやく今、5時になりましたね。実がですね、見てください、小さな実が生えてきています。5時になったら、ほら、これはようやく実が取れるんじゃないでしょうか。もうちょっとですね、待ってみましょう。
さあ今ようやく8時になったんですが、そろそろ落ちてもいいんじゃないかと思うんだが、まだ実が落ちません。何時になったら取れるんですかねこの実は。もう今大きくなるところ見たからもういいじゃんね。そろそろ落としてくんねえかなこれ。ちょっと待って、向こう側の木見てみようか。んー、これ何、一日に何回落ちるもんなのこのね木の実は。よいしょ、ほらほらほら、どこもかしこも同じぐらいの育ちっぷりなんだ。あ、違うな、これちっちゃい、これ一回落ちたのかな。あそこはでも同じぐらいの大きさだよね。さあそして他には、ちょっと待って、わかんない、これもまあ同じぐらいの大きさですかね。もうちょっとで落ちてもいいような気がするんですけど、もしかしてこれただの飾りでここの実は落ちないとかそういうのがあるのかしらね。なんかちょっとその可能性をちょっと疑い始めますよね、これだけ落ちないとなると。これポロンと1個落ちてくれればそれでいいんですけども、ラッシーさんここで何時間経っていると思うんですか本当にね、そろそろ1個落ちてほしい。ちょっともう12時までに落ちなかったらもう1回帰りましょう、家に。何もできないですからね。あ、消えた消えた、待ってくれ、ほらほら消えたの見た、今の消えたんだよ今プチッつって。これ落ちないんだよこれさ、どうしたら取れるようになると思うどうしたら取れると思うこれ。いやこれ困ったな、実が取れないんだよ、散々待ってたのに。この落ちた木の実はどこへ行く、どこへ行くの、この消えた木の実どこかに行くんだよ。いやわかんねえんだよなこれ。いやちょっと待って、この謎が、ほら、うわー、まあいいや、ちょっとまあ今回はねちょっとあの不思議が見れたから一旦よしとしましょうか。じゃあ一旦ちょっと餌はないけど、とりあえずカンタムスライム連れて帰ろう。はいはい、というわけでですね、一旦帰ってまいりました。こちらです、今回の成果カンタムちゃんですね。さあこの子たちですね、ちゃんとね餌をあげないとお腹を空かしてね出て行ってしまいますので、ちょっと次回はですね、この子たちの餌をねなんとかするっていうのをねやっていきたいと思いますので、ぜひねまた見ていただければと思います。というわけで今日はこの辺にしましょう。最後まで見てくれてありがとう。それじゃあ今日この辺でまた見てね、バイバーイ。